腹減った。噂のめっちゃ辛いやつでしょ。よし、飯食うぞ。いただきます。事前に情報でですね、スープは飲まない方がいいっていうのは分かってるので、ただ相当辛いらしいな。ちなみに激辛は僕は苦手です。うま辛は好きですけど。やばい色してる。やばい、辛い。これうまいとかじゃない。もう辛い。辛い。これ辛い。やっば。ちょっとスープにつけた状態で食べるのはきつい。スープから具材を一旦出します。もう完全に分けました。これスープ飲める人いるの？ご飯のおかずとして食べれるものなのか分かんないぐらい今辛いよ。一口食べただけだからね。辛い。ちょっと普通の漬物食べようかな。この漬物が一番うまい。これちょっと大食いとかよりもきついかもしれない。蒙古タンメンみたいにさ、辛さの中にさ、うまさがあるならいいじゃん。これ辛さの中に辛さしかないんだって。これを美味しいと言ってる人の気持ちがわからない俺には。いや、食べた。ちょっと辛いのが苦手な人、あと美味しいの食べたいなっていう人はおすすめしないです。マジで辛い。スープは絶対飲まないでください。予想以上だったな。買うときはですね、自己責任で念のために言っていくと辛いので本当に気をつけてください。ごちそうさまでした。